はい、チャンピオンおめでとうございます。ありがとうございます。最終戦、すごいレースになりましたね。そうですね、まあ、結果7位ということで終わってしまって、ちょっと、まあ、チャンピオンらしい走りを本当は見せたかったんですけど、まあ、やっぱしチャンピオンを取ることは重要なので、まあ、そこに集中して走りました。2年連続チャンピオン実現してみて気持ちはいかがですか？そうですね、まあ、去年は終わり方が良かっただけにすごい嬉しかったんですけど、まあ、今シーズンはちょっと最終戦の結果が、まあ、ちょっと悪かったんで、嬉しい気持ちと悔しい気持ちが半々ですね。今後はどんなレースをしていきたいですか？そうですね、まあ、全日本の JGP3 で、まあ、結構長いこと参戦させていただいて、まあ、学んだこともすごい多かったですし、まあ、来シーズン何やるかまだしっかりとは決まってないんですけど、まあ、そこに、まあ、今まで学んできたことをしっかり発揮できるようにして、まあ、強い山田瀬野を見せられるようなレースをしていきたいなと思います。